あ、でもあれ最後まとめがあるのか。君が輝いてるから大丈夫だって この部屋がちょっと暗い話したからそう言ってくれたの 輝いてる？キャキャキャ 面白い。私とまだ会ったことがない。ええー、そうなの？早く会いに来て。ジャックスタイル楽しかったね。結局ね、一人ずつポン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 って感じだったからね、昨日のやつはね。まあ、昨日も来てくれて今日も来てくれたっていう人いたんだけど、昨日はリアルで会って、今日はそのおのおのの、あの自分の お部屋だったり、まあ、外出先とかいろいろあったけど、でもやっぱり断然に今日の方がみんななんていうのかな、リラックスしてる感じっていうか、話したいことを話せてそうだなって顔してたみんな。ね、昨日のだとやっぱりね、みんなも慣れてない感じだし、きっと横の待機してる人に見られてるっていう今までは真後ろからだったじゃない、でも昨日は横から多分見られてるっていう感じだったから、なんか8割の人はちょっと参加してみたら、昨日もね抽選だったから参加できた人も少なかっただろうけど、8割の人はやっぱり昨日のやってみた上で考えたらリモートの方が話しやすいかもって言ってたまあね、こういう実際に現場とか来たらね、皆さんでこうお友達とかいらっしゃるから、そういうやり取りもなんかこれが醍醐味だなみたいな感じでね、それももちろん伝わってきたし、まあバランスよく再開してったらいいね。あーそっか、みんな久々にこう一日中、まあ、一日ってほど長くはなかったけど、スタンディングでライブ見て、まあ、どっちも当たってるっていう人は少なかったけどね、ちょっと立ってこう待機してるっていうのは結構大変だったみたいね。ワンちゃん？ワンちゃんは飼ってないよ。現地で空き時間何してるのかな？何してるの？だってみんな。まあ仲良しのね、友達と話してたりっていうイメージがあるけど、私は。今はあんまりやってないかもしんないけど、なんか交換会とかしてない？そんなことない？なんか生写真とか、なんかなんだろう。あーえ、懐かしいとかそういう感じになってくるの？最近はそんなしないか。まあ、ランダムでみたいなやつね、現場でみたいなあんまないもんね。まあ過ごし方もなんか人それぞれだからね。ソロプレイヤーはどうしてるんだろう。お、年末のサインもなんか届くって連絡来てるってよ
の色かわいい。あーこれねかわいいよね。結構前からお気に入りで着てるの。ご飯とかどうしてたっけ。なんかねなんかキッチンカーとか着なかったっけ。それでこれ食べたよみたいな報告をされた気がする。なんかパシフィコ横浜でやってた時車とかでさあの会場にいるんだけど、その間にファンの人とか会場入る前のみんながたまに見えるんだけどそんなとこに座って待ってるのって窓を見ながらこう思ったことがあったな。いや入る時だけ一瞬だけ覗けて、そしたらあそこに座って待ってるんだって思ったことが何度かあった。なんか人があんまりいないようなところをなんか見つけて、もっとみんなと一緒にいたらいいのにって思った。上じゃなくて下の下のところでかな。あそこ行ったことないから、あの横のねあのん会場、あのエイトのおしゃれ祭りの時やった会場は私も加入前とかにライブで行ったことがあったんだけど、その横のいつもお話し会握手会やってたところの会場は行ったことない。プライベートで裏からしか行ったことないから2階とかどうなってるのか全く知らない。たまに寝てる人はそうなんだ展示ホールって言えばいいの。そうそうそう。へえ、ピザ屋さんがあるんだ。知らなかった。夏休みは恐竜展。そうなの？いいな。恐竜好き。あそうだよ、今日隣ゆいゆいだったよ。だいたいいつも右がひーちゃんかゆいゆいで、左隣がなるちゃん、その奥にももちゃんって感じかな。スマホケース恐竜だもんね。そう恐竜と、まあ、前使ってたやつね、恐竜とバスキアっていう、もう好きと好きがこうねコラボしたやつも買わなきゃと思って。敷替えしたいですか次は。いや全くもうそんな誰が言ったって、でもそんなに話す時間ないからそんな変わりはないけどね。恐竜に詳しいのか私。ジュラシックパーク見てたから。お話会、あ控え室も、あ今日も行ったよ。今日お弁当はねそう
美味しいやつだったから、それを取りに焦ってなくならないようにと思って焦って取りに行った。休憩時間食われる食われるって思ってとね、今日は、ね、デザート持って、しかもいろんな種類があって、なんか自分でミニ冷蔵庫みたいなとこが取れるみたいな、あれ嬉しかったな。クリスマスだけかな、なんかケーキ、ラデルのケーキ選ばれる時もあって幸せ。なんか自分で普段お店に行って食べるのより、なんか学校の給食と同じ感覚、なんかこの決められた場所で、これ与えられたものの中でこう選べる楽しさとか、なんか自分でさ、なんかたまに給食とかでさ、ケーキさポンって出るけどさ、まあ、ぶっちゃけ正直言ったらさ、こう有名な何家族で買いに行くようなケーキ屋さんと比べたら、まあ、ランク的にはもしかしたらさ、ね、華やかさみたいなところで言ったらもしかしたらね、お店の方が上かもしれないけど、でも給食で出るケーキとかデザートってさ、すっごく美味しいし、すっごく魅力的に感じるしさ、余ったらさ死ぬ気でじゃんけんして食べに行くじゃん。なんでなんか給食で食べるケーキとかデザートってあんなにお家で食べるのよりすっごい美味しいしさ、なんなんだろうね、なんかそういう感覚、こういうお仕事の時に出るお弁当ってそんな飢えてるわけじゃないんだけど、そう、なんかいろんな条件が揃ってすごい魅力的に感じるんだよね。ちなみに私は給食で一番好きなデザートはちょっと凍ったゼリーと七夕の時とかに出るなんか星のなんかが入った、ちょっとだけまだ溶けきってない、ちょっとシャリッとした、これ共感してもらえるの嬉しいな、とクレープが好きだった。いつもイチゴを選んでたような気がするな。七夕ゼリー、そうあと異常に硬いグミ、あれずっとなんか食べてた、なんか噛まないでずっと舐めてたグミもったいないって、すぐに食べ終わりたくないと思って。みかんかぶどうのグミ選べたの。揚げパン出たことないな、私揚げパンはもう覚えてない。ミルメイク、え、知らない、やばい、この状態になっちゃった。ちょっと終わりにします今日はっていう、はい、なんかなぜだか給食の話になってしまいましたが、ありがとうございました。今日は盛り上がってきたところですが、時間見たらちょっと結構時間経っちゃってた。ありがとうみんな、明日も本当に大変なんですよ。そう、ぶっちゃけ配信やってる場合じゃないぐらい本当にまずいの本当に。明日は気合い、明日は3現場あるんですよ私。どれもねちょっと気張ってないとできないものなので。なんで明日そんなさ、こんな大変なのもさ、三つもさ、もう最近本当にずっと夜穏やかじゃないの気持ちが。ちゃんと帰ってきてから本当にはぁって終わったー今日ーってホッとするぐらい、最近もうなんかすごい安心できません。毎日毎日つらい。
じゃ数じゃなくてね、その一つ一つのヘビーさ、カロリーがすごい高い。うん、じゃあ売れてるとかそういうことじゃなくて、そういうことじゃない、そういうことじゃないんですよ。なんかその露出する系のだったらいいんだけど、溜め込む系、なんか準備系のなんかそういうやつだから、でもそれがなんかメディアとかに出るんだったらなんか自分もなるけど、そういうのじゃないジャンルのヘビーな感じのやつ、それが一気にこうドーンって重なってくるから、私たちちょっと穏やかじゃないなって、安心して今日寝れない、久々にこういう感覚になってます。というわけで、そうなの、なんかもうホッとできなくて辛いです。でも頑張ります。待ってる場合じゃないので、やらなきゃいけないので、はい、頑張ります。じゃあみんな今日は配信も見てくれてありがとう、2日間ありがとうございました。じゃあね、おやすみ。配信の方は一旦おさらば、まったね、おやすみなさい。みんなも明日お仕事とか頑張ってね。